朝日新聞いきますよ。はい、大韓航空機出荷、出荷ってあの火が出る方ですね。大韓航空機出荷、荷物持ち乗客脱出。ほらほら、出荷して逃げるときって乗客荷物持っちゃいけないじゃないですか、ね。2016年の事故ですか、2年前のことです。乗務員の指示に従わない、近くで写真撮るアホな客もいたと、ね。だから大韓航空機が、何か、問題を起こしてさあ逃げろってことになるととんでもないことが起きるということでございます。まあ、朝日新聞がですね、書いていることですけども、まあ、ちょっと読んでいきましょう。いきますよ。羽田空港で2016年5月、大韓航空機のエンジンから出火した事故で、国の運輸安全委員会は26日、調査報告書を公表した。エンジン内の部品が製造ミスの影響で破断し、衝撃で傷ついた箇所から燃料が漏れて引火したと指摘したほか、乗客が荷物を持ったまま脱出用のスライドを滑るなど脱出の過程でルール違反が多発していたことも明らかにした。運輸安全委員会の報告書に盛り込まれた客室乗務員や消防隊員の証言によると、多くの乗客が荷物を持たないよう求める乗務員の呼びかけに応じず、荷物を持ったままスライドを利用、大きなスーツケースを抱えていた人もいたほか、脱出後に機体近くで写真を撮る人や電話をする人もいたという。スライドは空気で膨らむため荷物が引っかかって破れると脱出に使えなくなる。また脱出後は危険回避のため機体から離れるのがルールだ。報告書は乗務員の指示に従うことが生命を守るために極めて重要と指摘した。はい、まあ、飛行機乗る方はねよくご存知のことと思いますけども、はい、いざという時に脱出用のねシューターがあるじゃないですか、ね。バッと開けるとブワーッとこう黄色いねあの滑り台が出てくる。で、飛行機ってあれ結構高いですからね。私やったことないですけども結構怖いらしいですよ。普通のあの公園のような滑り台みたいなあんなもんじゃないですからね。結構高いですから。ビルでいうと何階ぐらいですかね。3階 ?4 階ぐらいですよ。2階じゃないですよ。3階4階ぐらいの立場からえいってやってシューって滑り降りるというね、あれはあの、空気でふわっと膨らむやつですから、あの、ね、ビニール製ですよね。あそこへなんか荷物とか引っ掛けてもし穴が開いてしぼんじゃったら次の人脱出できないわけですよ。だから脱出するときは絶対荷物を持たないでくださいって必ず説明がありますよね。ですから当然はい逃げてくださいという時に従業員がはい皆さん荷物を持たないで持たないでって言ってんのにふざけんな、ね、黙れとか言いながらですね、荷物持ったまま、人によってはスーツケース持ったまま、スーツケース持ったままあそこ降りるってやばいですよ。普通無理よ。何も持たなくってえいって言ったら前に手やってねヒューって下から抱きかかえてくれるみたいな感じですか。あんなもんスーツケース持ったとかよく行きますね。まあね、あの普通生きるか死ぬかの状況じゃないですか。もしかしたら大爆発を起こしてねみんな死んじゃうかもしれないんですよ。1分1秒も早く整然と退避しなきゃいけないわけですよ。そんな時にですね乗務員の言うことに聞かないというのはですね一体どういうことなのかということなんですけども、まあね、まあ、まあ予測はつきます。ですからまあこう大韓航空機というとですね、まあ羽田着ですからね、日本人と韓国人が多分メインのお客さんだと思うんですけども、荷物持ったら逃げるっていうのはそれは本当にいい迷惑ですからやめていただきたいと思いますけどもね。はい、まあね、日本人ってどちらかというと言われた通りにやりますよ。客室乗務員からこうしてくださいって言われたらあ分かりましたってやりますよ。まあね、多分どんな大金が入ってんだか知らないけども、まあ後で取れますがな、まあ、あのドッカーンと言ったら別ですけども、そうじゃない限り後で取れるんだから。保険もかかってるし、そんな生命の危機を犯してまでもしかしたらみんな避難できないかもしれない。そんなことをしてまでね運び出すような価値のあるものをあんたら持ってんのかって話ですよね。それ一人や二人ならともかくみんなそうだったっていうんですから、いやちょっとねいい加減にしてほしいなと思いますね。はい、ということで大韓航空機出荷、荷物持ち乗客脱出というですね、ことでした。はい、まあ朝日新聞ですからね、
でも朝日新聞が韓国ディスってんですから多分本当なんでしょうね。もう産経新聞だったら怪しいですけど、あ、朝日新聞だから信用できますよね。はい、ということでございます。